はい、というわけでやってまいりました。車の動画だけ TV100 のチャンネルへようこそおいでますっていう感じでね、今日は私のねチャンネルの紹介を改めてしようと思います。再生リストをねまとめたんですよね。そしたらね、なんとね、私のチャンネルホンダだらけでした。ホンダの試乗動画チャンネルになったと言っても、まあ、過言ではないでしょう。ちなみにね、どれだけね、私車を試乗したかっていうね、ホンダの車をどれだけね試乗したか、これちょっと見てみましょう。はい、こちらね、ホンダのホームページです。いっぱいありますよね。これほとんどね試乗してるはずなんですよ。ねコンパクトカーでいくとフィットでしょ、でシャトルで、ミニバンでいうと、フリードステップワゴンオデッセイ、スポーツと SUV が S660 ベゼル、CRV、NSX さすがにこれだけね乗ってないですね。これ乗ってないですね。でセダンね、アコード、乗りました、クラリティ PHEV、 これもね実は乗りましたね、レジェンド、これもね乗りましたよすごいでしょ、レジェンド乗ったんですよ。この水素で動くクラリティですね、これはね乗ってないですね、グレイスシビックセダン、インサイト乗りました試乗しまくってるな。続いてハッチバックワゴン、シャトル、ジェイド、シビックハッチバック、もちろん乗りましたね。あれタイプ R ないんですね。で、軽自動車ね。N 版、N ワゴン、N ボックス、S660、N1、イエーイ。軽自動車制覇してます。あ、でも、商用車ね。商用車のこの N 版、これも乗りました。アクティの特装車シリーズ。これはね、乗ってないな。アクティトラックも乗ってないですね。でこれね概要欄の下かスマートフォンでいくとね、こう下にペアーっとめくっていくとね、再生リストっていうのが出てきます。そこにねほらこんだけまとめましたね、ほらすごいすごいでしょ、これダダダダダダっとある、全部紹介できないんで。で最近ではねこのフィット、新型フィットシリーズですね。で今ね人気なのがこの SUV ですよね。これベゼルのモデューロ X の動画になりますね。この辺のね試乗もやってます。モデュール X シリーズもね結構載ってるんで参考にしてくださいね。 NBOX、新車販売台数ナンバーワンということでね、実はねホンダで一番売れてる車が NBOX なんですね、キーパーラボ、ダイヤモンドキーパーですね車をね、磨く動画も私結構作っております。特にねやっぱ私のチャンネルねホンダがねほぼほぼ制覇してるということで、まあ、ホンダのイメージが強いですかね。まあ、ホンダって書いてるけど。再生リスト、興味のある方は、下に貼ってますので、皆さん見てくださいね。私の動画が面白ければ、皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけで、タケ TV100 でした。じゃあね、バイシュー。